見えんねこれ。見えん。ここはね、まだ危ないね。煙が。いいんじゃない？ダメな。めっちゃうまそうじゃんこれ。まあ焦げつき具合はすごくね。え？鉄板のここらのな。うまい。出っ張りが上に乗る感じね。ちょっと乗っけてまずこっち。これをお、焼肉が。おお、うまそう。もう湯気がすごい出てる。ああ、ひっついた。ああ、なるほど。あか